あら、よっしゃ、俺の船大渦に飲まれちゃってさ。モンキー・D・ルフィは幼い頃からの夢である海賊王になるため一人旅に出る。だが航海中、突然の大渦に飲み込まれてしまうのだった。こんなところに逃げ込んで油売ってんのか。違います、この大きな酒樽を運ぼうと思って。俺たちが軽くしてやるや。喉渇いてたんだ。アルビタ様に知られたら殺されちゃいます。てめえが黙ってりゃ済むことだなあ、コビ。そうですね。結構重いぜ。たまんねえ。そうがっつくなって、今叩き割ってやっからよ。うん、いや、おりゃ、よく寝たな。誰だお前ら。お前こそ誰だ。これ、これはモンキー・D・ルフィ、よろしく。ガムガムの炎。ガムガムのガソリング。海賊王に俺はなる。見つからないかもしれませんね。僕、コビーって言います、ルフィさん。ですよね。この船に小舟とかはないのかな。俺の船、大渦に飲まれちゃってさ。ルフィさんはそこまでして海に出て何をするんですか。俺は海賊王になる。海賊王に？無理です、無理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 、絶対無理。この大海賊時代の頂点に立つなんてできるわけないですよ。無理無理。できるかどうかじゃない。え、海賊王になるって俺が決めたんだから、そのために戦って死ぬなら別にいい。考えたこともなかったです。僕にもやれるでしょうか。僕でも海軍に入れるでしょうか。海軍？そうです、悪い奴を取り締まるのが僕の夢なんです。小さい頃からの夢なんです。やれるでしょうか。そんなの知らねえよ。いえ、やります。このまま雑用で一生を終えるくらいならここを抜け出してアルビダを捕まえてやるんです。そんな奴を仲間にして誰を捕まえるんだって？え？コビー。ふっ、海賊狩りのゾロじゃなさそうだね。ゾロ、誰だこのごっついおばさん。やれ。you
方です。仲間を探していたルフィはコビーから海賊狩りのゾロと恐れられているロロノア・ゾロの噂を聞く。ルフィはロロノア・ゾロに会うため、コビーは幼い頃からの夢である海軍に入るために海軍基地の町シェルズタウンへと向かう。黒ずきんに腹巻き、ロロノアゾロ。あの名はほどけば簡単に逃がせるな。バカなこと言わないでください。あんなやつ逃がしたらどうなるか。ルフィさんだって殺そうとしますよ、きっと。大丈夫、俺強いから。もう。おいお前ら、目障りだ。失せろ。ゾロって違うよ。風から三振でもヘルメット。そう、腹減った。俺たち全員にタダで食わせろ。おい、早く酒持ってこい。もったもったしてんじゃねえぞ。俺、早くしろ。ああ、そうそう、ここのところ退屈だから明日ゾロを処刑することにしたぜ。みんな楽しみに待ってる。ゴムの なんだよお前は。ルフィさん、やめてください。こいつクズだ。ま、殴りやがったな。俺はボーガン大佐の息子だぞ。それがどうした。親父に言いつけて死刑にしてやる。お前がかかってこいよ。ルフィさん落ち着いて。海軍を敵に回す気ですか。決めたぞ、俺はゾロを仲間にする。さっさと始めようぜ。これは偉い。これは大剣豪。
逃げてください、トロさん。やめろ、俺は逃げるわけにはいかねえんだ。あと10日は。あなたは明日処刑されるんですよ。ヘルメッポは初めからあなたとの約束を守る気なんてなかったんだ。だからルフィさんは怒ってヘルメッポを殴ったんです。あいつが。そこまでだ。俺様への反逆の罪でお前たち二人を今この場で処刑する。面白いことをやってくれるじゃねえか。おめえたち、あの麦わら小僧と三人でクーデターでも起こそうってのか。俺はずっと一人で戦ってきた。兵隊を取り巻きに威張り腐ってるおめえとは違ってな。ロロノアゾロ、この俺を甘く見るなよ。貴様の強さなどこの俺の権力の前ではカス同然だ。構えろ。ガムガムの。出る。俺はこんなところで死ぬわけにはいかねえんだ。お前。ルフィさん。来たん。麦わら。だから言ったろ、俺は強いって。てめえ一体何者だ。俺はモンキー・ディ・ルフィ、海賊王になる男だ。海賊にはなってやる。世界なに、反逆者はどこだ。俺に逆らうな。36ポンド砲。36ポンド砲。強いものが勝つ。一刀流、よいし、シットンソン。行くぜ。やった。36ポンド砲。よし、敵は。海兵に感謝される海賊なんて聞いたことねえよ。また会おうな、コビー。ルフィさん。全員敬礼。じゃあな。いい友達を持ったな。